3年の太田彩です。よろしくお願いします。シングルトン研修で学んだことを3つの課題に沿って紹介します。私の志は教育熱心な教員を増やすために、まず自分が教員になり、学校の生徒が将来人の役に立つ仕事に就きたいと思うような行動をとることです。高畑町にはなくてシングルトンにある魅力、これは学校の雰囲気だと思います。この研修の中で私はこのことが一番印象に残りました。まず授業では、高畑中学校では先生が一方的に授業を進めることが多いですが、シングルトンの学校では、生徒が積極的に発言できる環境がしっかりできていました。またフレンドリーな人が多く、はい、いや、こんにちはと気軽に挨拶をしてくれる人がたくさんいました。シングルトンにはなくて高畑町にある魅力、これは地域の挨拶だと思います。高畑町は地域の人同士で挨拶をすることが多く、シングルトンではこれはあまり見られないことだと思いました。高畑町にもシングルトンにもある魅力、それは綺麗な自然です。シングルトンでは綺麗な自然を維持するために大きなゴミ箱を設置したりという工夫が見られました。この研修で高畑町の良さを再確認するとともに、海外への関心が高まり、英語を学ぶことの重要性を知りました。これからの私は見聞を広め、海外の出来事にも目を向けていき、英語の勉強にも力を入れていきます。ありがとう。以上でプレゼンテーションを終わります。ありがとうございました。高畑中学校3年の小林俊介です。僕のスライドテーマは地理と共に作る魅力です。僕の志は農業関係者を増やすため、日本と世界の架け橋になり、若い人々に日本と世界の農業の魅力を伝えるです。僕たちの事前研修、そしてオーストラリアの研修なので、高畑の魅力として食べ物が美味しいというものを確認しました。それとともに高畑町の課題として農業関係者の減少というものを発見し、というものは確認し、今後高畑町の魅力を続けていくために、この志にしました。高畑町になくてシングルトンにある魅力、それは広い土地を利用した家畜の飼育やクルミの栽培と考えます。この写真は僕のホストファミリーの祖父母の農場です。高いところから撮ってるんですけど、これでも全然収まりきらないくらい広く、奥には牛や羊など野生の動物や飼われている動物が多く見られました。シングルトンにはなく高畑町にある魅力、それは豊かな水を利用した稲作です。高畑町には多くの田んぼがあり、そこで作られている米、そして帰ってきた時に食べたご飯がとても美味しく、高畑町の魅力としてお米の美味しさや豊かな水というものを僕は確認しました。シングルトンと高畑に共通してある魅力、それは食べ物の美味しさと豊かな自然だと思います。高畑町、シングルトンともに生活に必要な川があり、それを利用して自分たちが生活しているというのが大きく見られました。決意と、僕はこの研修で
自分の気持ちを素直に伝えるということをシングルトンの人々より強く学びました。これからは日本と世界の農業の魅力についてしっかりといろんな人に伝えていきたいと思います。ありがとうございました。